どうも、坊です。今日はオセロニアをやっていこうと思います。今日の企画は、僕が耐久デッキを使うんですけど、僕はリバーシのソフトを使います。そしたら、オセロでは勝てるはずで、オセロにあっても勝てるのかという検証をします。なので、僕は基本的には何も考えていません。打つ駒だけを選んでるだけです。相手はコンバートデッキなので、コンボをたくさん食らったら負けるかもしれません。ここでフィロギスを出します。このオセロの形は僕もよく見たことある。ここからは長くなりそうなのでスキップしてもらっても大丈夫です。今、あれですね。キリンと弁財天で回復のバフを引けたので回復力は上がっていってますが、誰だっけ、ヘルメス、デメテルみたいなやつは確か神駒が3枚以上ないと出せないので、基本的には引いてきたもの切るしかありません。最近電車に乗ってたらカバンをおじさんに3回も蹴られて僕怒りそうになったとかいうエピソードがあります。あと最近なんだったかな、電車に乗った時なんですけど、乗ろうとした時なんですけど、前の人の靴を踏んでしまって、そしたら奇跡的に駅のホームと電車の間の溝にその靴が落ちてしまって、そのおじさんが電車に乗れなくなってしまいました。僕はすごい申し訳ないって思ってすぐに駅員さん呼んできますって5歳だけど言って駅員さんを呼んできました。そしたらおじさんものすごい怒るかな、殴られるかなとか思ったんですけど、意外といいおじさんで、もう先に電車乗って、行ってもらってもいいよって僕に言ってくれました。5歳なんですけど、人の優しさを知りました。僕もそんな大人になりたい。気づいたら負けそうですね。この状況だとヴィーナスのコンボがめちゃくちゃ痛い気がする。ちょっと僕も困ってる。顔が困ってる。ここでイシスを引きましたが、一旦サルースを出します。オセロ的には勝てそうな気はするんですが、体力がだいぶ削られてるような気はしますね。これ痛い。
これが痛い。うっぼ、ぼ、ぼ、ぼ。ここで、そうですね、オーフェルで一旦デバフをかけたいと思いますが、次何でされるかわからないし、召喚もされちゃってかなりやばい。終わった。ダメだ。勝てなかった。ブーブブブブブブあ、負けた。負けた。悔しい。次行こう。切り替えてこう。勝ってないのかな、やっぱり。このソフトを使って打つ戦法だとコンボをたくさん食らってしまうので、攻撃力が高いデッキには勝てないのかもしれない。今回は相手はこれは火炎だと思うから、もしかしたら勝てるかもしれない。さあ、何を出すかな。これはどうしようかな。一旦このドライヤドを雑に切ります。あと最近僕いろんなゲームやってて、まあ例えばフォートナイトとかものすごいハマってるんだけど、動画にするのはちょっと大変だからしない。何かスマホゲームで面白いものがあったら教えてください。僕ゲームしたい。次は少なひこなひきましたね。少なひこなは HP が 60% 以下じゃないと打てない。今は最大 HP が 43,574 で、それの 60% はだいたい25,000だから打てる。少なひこな打つ。そう。あとはフィローギスと、名前忘れた、なんとかとサルース。このなんとかは終盤に出すと強いから取っておきたくて、サルースはできれば変置きをしたい。ちょっと困ってる。火炎がかなり痛い。こっちのキャラゴマが全然返されてないから、どんどん燃えていってる。困った。そうだ、一つ。前回の動画、もしかしたら今回もかもしれないけど、僕の声がすごいガサガサになってる。こっちで収録した直後の音聞くとすごい綺麗なんだけど、YouTube にアップするとなぜかガサガサにノイズが入る。なんでかわかる人いたら教えてください。なんだこれ。なんとかまた引いたので、これどうするのがいいんですかね。相手の打ち方次第みたいなところはあるから、そこ打ちますか。そしたらどこだ。どこに打てばいいんだ。
ソフトによると、ここ X 打ちがいいらしいです。このフリージャーでしたっけ？強いですよね、彼。あとは、ちょっと火炎が痛い。スマイターン戦は痛い。弁財天引きましたので、ここは、こいつを切ります。これでかなり回復できるはず。この盤面、相手がもし、F かな ?F の5に打った場合、こっちのコマ4枚消えるので、ほとんど火炎で燃やすことができなくなって、多分、撃たれませんでしたね。厳しいですね、これ。ここでキリンも引いたので、どんどんもう変置き駒を着ていくしかありません。でもこれ何か勝てそうな気はしてる。僕、最近のセロニアすごいハマってる。とても頭使うし楽しい。他にも何かゲームがあったら教えてくださいね。面白いもの紹介してください。そうだ、最近でもないか。だいぶ前だけど、僕、川で溺れて死にかけた。その時の映像が YouTube にもたくさん上がってると思うから、ぜひ見てみてください。川の中に石があったんです。僕、とても石が好きだから、拾いに行ったら、その後ろからにゃんちゅうに押されて、落ちた。みんなに助けを求めたけど、誰も助けてくれなかった。ミサイも助けてくれなかった。でも、今はそんなことはもう気にしないでオセロニアやってる。とってもやばい。メイレンでめちゃくちゃに燃やされてるけど、ギリギリ耐えてる気がする。ここで石吸って大回復を挟んで耐える。今の僕の体力が20109で、相手が23900なのでかなりやばい。もうスキル打てる駒がないので、残りの置き駒でどれだけ回復できるか。弁財天の攻撃力次第。これもソフトではここに打てって言われたので打った。勝った。ギリギリ勝った。危なかった。ギリギリ勝った。危なかった。嬉しい。次の試合で最後にしようかな。もう僕、眠い。そろそろお昼寝したい。最後の試合は、メフィストデッキ。メフィストデッキなら勝てそう。あんまり高火力っていう、ウィブサニアとか、トールとか、でコンボ食らったら、まずいぐらいかな。まずいか。
負ける気がしてきた。一旦オーバーロードで最大体力を増やします。この打ち方はさっきの試合と一緒らしいですね。なんかソフト自体は高校だと勝率は 100% だけど先行だと勝率は 70% ぐらいって書いてあったので、正直先行だと勝てるという保証はない。できれば高校が良かったけど、これも先行ですね。あと前回の動画とかもだけど、僕の鼻水の音が入ってると思うけど、どうかそこはご了承ください。鼻水はどうしても垂れてきちゃうから、許してほしい。ここは何出そうかな。次は相手が罠2枚張ってきてるけど、ほとんど罠は意味ないから、あんまり気にしなくてもいいかな。僕のこの一番左の名前わかんないけど、コマのコンボが特殊ダメージなので、できればそれは打たないように、ここはフリジアを打つ。ミサトが発動しましたね。結構痛いな。坊ちゃんの羽疲れますね。はい、失礼しました。長いですね。もうちょっと喋るの疲れた。困っちゃうよ。これ、顔も。さあ、どうしよう。これだ。名前忘れた。こいつをビッと打って、ここにバシッと決めて。からの、相手はどこに打つ？さあ、どこに来る？どこ？ルキア。大丈夫かこれ。キリンとか釣られるとやばい。はい、オッケー。攻撃。エレーナを撃つ。どのくらい回復？ 2600。まあまあ回復した。なんかこれ負けそうな、オセロでも負けてるような気がするんだけど、大丈夫か？こっちソフトだぞ。そこに打つの？けど取られるよ。相手の人うまくない？上手じゃない？オセロ。すごい。ケビン君とても上手ね。打つの。メフィストを切ってきた。いらないということか。こっちはこれは一旦デメテル出すしかない。石数はちょっとまだ回復量が低い気がするので。なるほど。そこに打ちますか。どうしよう。ソフトはここって言ってる。X 打ちって言ってる。でも、これ大丈夫かな？相手は、ここは、
なんだっけこれ。なんとか春を出してきて、そろそろドライヤードの時間ですね。そこに打つの？負けじゃないこれ。オセロでもうまくないですか？相手の方。すごいね。ソフトに勝てるよ。角を、なんだ、ビブサニア。いや、まずい。もうわからない。わからないから帰ってウィキペディアからのグーグルからのインスタグラムでハッシュタグ。わからない。エンディカをそこに打たれると、これはかなりまずいというかもう絶対勝てないねこれ。体力勝負に持ち込むしかない。オセロではもう負けてる。ヴィーナス。これもし A の5だったらダブルコンボ。A の5しか打てない。負けてしまう。何を出す？通る。終わった。強すぎだろ。パス。もうオセロにはやめる。もうやらない。つまらない。わからないなら帰ってウィキペディア。負けた。ケビンさん対戦ありがとうございます。とってもオセロも上手で強い人でした。